今回はミザンショと青トロガシのジャンくれました。今回はですね、前ご紹介したミザンショをね、さらにアレンジしてソース作りたいと思っています。合わせるのはこちら、青唐辛子、クセ強な感じに仕上げたいと思います。こちら、ナンプラと紹興酒、これはもうお酒でも大丈夫です。材料はこちら。はい、いきます。じゃあミザンショから切っていきます。量的には 30g ぐらいでした。で、青唐辛子も 30g ぐらい、だから1対1ですね、お目安にやってください。このままザクザク切っていきます。実山椒切るだけで香りがいい、最高。実山椒ですね、前の動画でですね、皆さんご覧にいただいた通り、正直仕込みすぎましたなんか実山椒だと思って、なんか調子のとこいっぱい買ってたら、なんかこんな使い切れなくねっていうようにちょっとなっちゃったので、今回ね、ソースにもしちゃおうかなということで贅沢に使っております。はい、続きまして青唐辛子でございます。青唐辛子ね、上からパツパツと落としていきましょう。で、まあ種がですね、辛いんですよ、とてつもなく。なので種をね、除いてやってもいいですし、まあ辛いの大好きだったらそのままいっちゃってもいいと思います。まあ取り除いた方が安心かとは思いますけどね。そしたらですね、こうやってね、包丁をちょっとスーッと入れてあげて、そうするとね、こう開けます。で、まあ種をまずスーッと取り除いていきます。こうやってね、パッパッと。で、ちなみに今回の動画はですね、実山椒とこの青唐辛子触ってます。指でね、目とか触った瞬間に死にますんで、マジ皆さん気をつけて、これは。はい、そしたらね、青唐辛子種取りました。そしたら、まあ、普通にまあザクザクと小口に切っていきます。いいですね、なんか刺激的なソースは何にかけても美味しいからね、これね。もちろんお肉に魚にいってもいいですし、餃子のタレ、醤油みたいなのにこうちょっと入れてもいいし、うまいですよ。山椒がね、香りがグッと効いたソースでもあるので、意外と加熱してもいいです。なのでこのソースをベースに、まあ、ちょっとピリ辛の炒め物作っても美味しいですし、ぜひね、こう使ってほしいですね、これね。はい、そしたらね、フライパンで煮詰めていきます。まずフライパンにね、実山椒と青唐辛子入れていきましょう。はい、こんな感じで入れました。そしたら、まあ紹興酒あれば紹興酒でいきたいです。まあ、なければお酒で大丈夫。大さじ3ぐらいかな、3いきましょう。1、2、3、割としっかりめ。続いてナンプラ、もしナンプラは持ってなかったら醤油でも OK、 そしたら酒かけるお醤油でも全然 OK です。そしてちょっとね、和な感じの仕上がりになるんですが、まあそれでも大丈夫です。これで大さじ3いきます。お塩小さじ2分の1、はい、入れました。そしたらですね、これをしっかり煮詰めていきます。で、火加減はね、最初中火でちょっと沸いたら弱火にして10分ぐらい。はい、沸いてきたところで弱火にします。はい、弱火でね、まあ、10分から15分ぐらいかな、まあ、ちょっとこうじっくりじっくり煮詰めていきます。はい、これくらいまで煮詰まったぐらいですかね。焦げないようにね、気をつけながら、だいたい煮詰まりました。そしたら餃子買ってきましたので、いろいろと合わせてみようと思います。はい、ということでですね、コンビニでいろいろ買ってまいりました。餃子だけ買いに行ったんですが、小籠包も売ってたんで小籠包も買ってきました。そしてなんか最近これあるんですね、鶏肉とブロッコリーが入ったやつですね、なんか合いそうなので買ってきました。ということで、ここにね、入れていきます。ここの中には醤油とお酢が入ってます。まあ、ここはもう好みですね。僕は酢醤油で餃子食うんで酢醤油にしました。はい、入れてつけましたよ、ぐるぐるっと。はい、全体よくなじませましょう。さて、餃子いただきます。でね、ちょっとこう実山椒とね、青唐辛子を一緒に乗っけてあげて食べます。もううまい、うまいぞこれ。
めちゃめちゃ美味しい。あのね、ラー油のね、あの辛い感じももちろんいいんですが、この青唐辛子と実山椒の爽やか系でこうビリビリとくる辛さ、これで食うね餃子めちゃめちゃ美味しい。後からもじわりじわりきますね。いいですね。こんな感じで、じゃあちょっとね乗っけてね、必ずこう上にねこう乗っけてあげて。辛いですね。うまいですね。美味しい。せっかくなんでね、小籠包もいっちゃいましょうか。小籠包じゃあこっちのもうあれだね、すくってかけちゃおうね、上にね。はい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 、はい、いただきます。うん、うまっ。めちゃめちゃ合います。生姜もねいいんですけど、実山椒青唐辛子のタレ、なんだろうこれ、じゃんです、じゃん。めちゃめちゃ美味しい。はい、そして最後ですね、ちょっと塩軽く下味つけてあげて、でこれをまあ横に添えましょう。ほんともうね、もう乗っけてくだけでしょ。おお、うまっ。これダイエットできるわ。飽きないですねこれ。うん、美味しい。餃子よりこれ一番うまいかもしれない、シンプルで。うん、餃子だと餃子のやっぱ味を引き立ててくれるなんかサブとして活躍するんですけど、主役にこの香ります。めちゃめちゃ美味しい。香りが華やかでいいですね。ということでね、ぜひね、あのたくさんね作って保存効きますんでね、まあ、小瓶とかに入れて冷蔵庫に入れてしまってってください。必ず冷蔵保存でよろしくお願いします。はい、ということで今回は実山椒と青唐辛子のジャン作りましたので、ぜひ何でも合います。ぜひ作ってみてください。ということで、また別の動画で。バイバイ。